ハブを開けます。なかなか汚いですね。ベアリングの玉はパーツクリーナーですね。パーツクリーナーです。汚れを取ります。で、洗浄します。で、この軸のグリスも拭いてきます。もうパーツクリーナーの色がやっぱ泥だらけっていうか